ブレイブは爆裂だ。ブレイブ、イン！ロケット兵器だ！ドーン！完成！プレゾー！ふん！あ、弥生！大丈夫か？気を失ってる。ありがとな、弥生。おお、いっけ、プレゾー！ぐわー！ゴードーン！ドーン！ぐわー！ドーン！どうだ？ぐわぐわ。何？そんなすげえことができるようになったのか。ぐわ。泣くな、ガブティラ。このプレゾーはお前にすげえ力をくれるらしいぜ。ブーパッキー、みんな力を貸してくれ。なんだかわからないけど、心得た！行くぜ！爆裂噛みつき合体！ドーン！うわぁ！うわぁ！うわぁ！ガブリンチョ。じゃじゃーん。爆裂恐竜人！ガーブードーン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 バーンバーンバーンドーンドーンガーブーゴーよし！分派キーボールブッブーン！ドーン！グワーン！グワーン！ブッ！ふっ！はぁ！ブーン！ガブ！ブッ！グー！ブチーン！ドンドン！バカな！デーボス様がたじろいだ！おぉ！わかったぜ！お前が一番怖がっているもの、それは俺たちみんなのブレイブだ。食らいやがれ。ガーブーブー。10年爆裂砲ドーンゴーブシッ。うわ、デーボス細胞破壊プログラムか。10年砲爆裂ブレイブフィニッシュ。これは、ガードーン！
ドーン。うわー、デーボス様やったぜー、やったやったやったー、シャーグワー、ブレイブだぜー。デデーン、お疲れ様です、前田です。はい、爆裂恐竜人ついに登場しました。一番僕好きなんですよね、恐竜ジャーの合体録の中で。他の動画のコメントで、デーボス様をですね、サムライ覇王でやったらどうですかっていうコメントをいただきまして、それでですね、ちょうど今年から真剣ジャー10周年じゃないですか。真剣ジャーのロボットを使おうとは思ったんですけど、最終戦にサムライ覇王は取っておこうと思います。ギガント恐竜人のところですね。そこで、サムライ覇王を多分出すと思うんですけど、で、今回は、その手前ですね。真剣王と大海王がですね、合体したですね、大海真剣王というですね、真剣ジャーのロボの、まあ、スーパー合体に当たる、ところですね。これを出しました。めちゃくちゃイケメンなんですよね。真剣ジャーのロボットは、真剣王がベースになってですね、かなり男前なんですけど、これがですね、デーボス様の役で出したんですけど、まあ、爆裂恐竜人にですね、一方的にやられてしまうので、あまり見せ場はなかったんですけど、それよりこちらですね。いやはや、でかい。そしてですね、この、ごっちゃごちゃな感じがですね、とてもかっこいいですね。ザ・スーパー合体っていう感じで、とても僕は好きなんですけど、で、今回ですね、デラックス版の爆裂恐竜人結構、僕なりにですね、動かしてみましたけど、やっぱりですね、可動範囲はかなり少ないんですよ。まあ、ただですね、恐竜人よりも、まだマシでしたね。この辺の肩の関節とかが、意外と、普通にですね、動かせるんですよね。90度前に持っていけて、さらに、上にも、よいしょ、行くと。こういう風にですね、手をかざすことも、できますし、両方ともできます。なので、分パッキーのですね、鉄球。これだけですね、肩を上に上げれればですね、この鉄球の部分が宙に浮くので、これでですね、分パッキーボールのシーンなんかをこう再現できたんですね。ありがたいですね。かなりかっこいいです。いやー、この顔がいいっすよね、爆裂恐竜人。この卵から生まれてる感じの、そういうちょっと造形かわかるんですけど、まあ、牙なのかなこれ。恐竜の顔がイメージなのかわからないんですけど、僕はなんかこう、卵から帰ったような、そんな印象を最初から受けてるんですけど、いやー、たまらんですね。ちょっとですね、ガブティラとプレゾーがですね、でかいのでですね、これでも3体しか合体しないんですね。ガブティラとプレゾーとブンパッキーのですね、3体合体なんですけど、もう、これが最終ロボと言ってもいいぐらいのボリューム感なので、ものすごいでかいですね。そしてですね、この色合いがいい。紫と赤。で、アクセントにグレーという感じでですね。いやー、いいっすね。かっこいい。ただですね、相当このガブティラのこの股関節の部分に負荷がかかってると思うんですよね。プレゾーとブンパッキーを乗せてますので。で、プレゾーのパーツにですね、ここの股関節の補助パーツが入ってるんですね。まあ、これをはめてるとはいえですね、長時間飾っておくのは危険かなという代物ですね。僕もですね、撮影以外の時にはですね、やっぱり合体は解除させてますね。これすごくいいおもちゃなので、やっぱりですね、遊ぶたびにですね、ちゃんと、やってくれるように、動いてくれるように、ということでですね。あ、すいません、皆さん。ここのパーツを展開してなかったですね。ここ。ガブティラのこのパーツですけど、これ多分、開けなきゃいけないんですよね。しまったなぁ。開かずに、デーボス様を倒してしまいました。ちょっとですね、取り直しはしませんけど、はい。これが本当の姿ですね。本当はあの黒いパーツが出なきゃいけないということで、すいません。あと、爆裂恐竜人のいいところはですね、多分プレゾーンでも、いけると思うんですけど、首が回せます。可動がありますね。まあ、可動というかですね、ワンクリック横に動く感じですね。まあ、合体の関係上ですね、ジョイントが、こういう合体ジョイントなので、刺した後にですね、今のように回るんですね。これ、いいですよね。ちょっとしたポーズをつけれますので。
で、これ合体させる時の注意なんですけど、これ頭をですね、最後に押し込もうとすると、その力がですね、このガブティラの股関節にもろに、加わってしまって、下手したら壊れますので、合体の最後のシーンはこの顔がくっつくシーンなので、順番としては最後に顔なんですけど、遊ぶ時のですね、順番としてはですね、まあ、このプレゾーをですね、ガブティラにガバッと被せる段階でも顔をつけといた方がいいですね。これ、押し込もうとすると下に力がかかって、かなり危険です。これ。もう結構足開き切ってますけど、顔を押すだけでも、こうなりますので、ある程度まで開き切ってさらに押すとですね、破損しますので、注意ですね。はい、首を動かしてこんな感じのポーズもできますね。かっこいい爆裂恐竜人。はい、ということでですね、今回は爆裂恐竜人の回でした。いかがでしたかね。はい、恐竜ジャーのですね、デラックス版での再現もですね、結構大詰めになってきましたね。あとは、ですね、プレズ王に、噛みつき合体したりっていう話と、ギガント恐竜人ですね、ギガントブラギオ、ギガント恐竜人のところ、であとはスピノ大王ですね、意外ともう、あとわずかかな、あと4話5話ぐらいでしょうかね、あとはですね、プテライデン王パラサガンとかの話もありますので、まあ、その辺もやると思うんですけど、ユーソージャーももうすぐなので、楽しみが近づいてきてますね。ということで、はい。またよろしくお願いします。前田でした。お疲れ様でした。よろしくお願いします。前田でした。